では今日のお客様です。今日はですね、私ども昭和37年生1962年生まれの、本当に自慢であり誇りです、サトウキビを徳之島で初めて2000トン作りました、大竹興産社長の、大竹勝人さんです。おめでとうございます。2000トン、はい、ありがとうございます。1998年に1000トン、はい、で、2008年に1500トン、はい、そして2024年、まあ、23年期というのかな、ね、はい、そうですね、はい、年度で言ったら23年度になりますね、はい、2000トン達成おめでとうございます、はい、ありがとうございます。サトウキビ作りをしていて、まあ、一番大変なこと、大変な時期もあったと思います。大変な時期いっぱいありますいっぱいありますじゃあ一応大竹社長が覚えている範囲内でこれは大変、まあ、一番大変なやつは、うん、まあ、土地は自然に集まってきたっていうのがたまたまの流れで、それはもううちの畑をもうやってほしいと。そうそれは高齢化ということですか。高齢化ですね、うん、とあと都会にいる方の畑を、うん、が、まあ、自然にこう規模拡大をしていくっていうのが、うん、もう情報が流れてるので、はいはい、うん、で自然に土地を集めたんですけど、土地を一般的に土地を集めるのは大変だと言われるんだけど、うちの場合は土地を集めるのはそんなに大変じゃなかったです。で一応その大変なのはね、やっぱり資金、うん、資金やっぱ規模を拡大するっていうのはやっぱり一番、うん、資金が必要なんで、うんうんうん、その資金関係が一番大変でしたね。会社をもう長年してこられて、もう何年ですかね。じゃあ今会社にしてから29年とか30年ぐらいなのか。29年から30年。30年ぐらいなのか。そのサトウキビを作る上で、はい、まあ、その30年の中でこれだけは守ってる、これだけは大事にしてるとい こう決まり事というか何かありますか。決まり事っていうかですね、隣のおじさんに言われたことだけは、うん、一応守ってるつもりなんですけど。誰に言われたこと。隣のおじさんに、はい、隣のおじさんに言われたこと、うん、島口で言われたんですけど、うんうんうん、もう作りや売り売りだっつって、うん、やっぱり時期にきちっとしなさいっていう、はいはいはい、言われて、うん、それだけは守れる限り守ってるつもりです。はいはい、作りや売り売り、うんうんうん、その時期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 にしないとちゃんとしたものは取れないんですよ、うんうんうん、取れないよっていうことを言われて、それだけはなんとかこう守って売るつもりですね。隣のおじさんの名言ですね。従業員は何人ですか。従業員は7名かな。はい、その中には、息子さん2人と、はい、向こうもいるし、娘さんの旦那さん、はい、まあ、社長からしたらお向こうさんも含まれてますよね、はい、取り入れてやってますね、うんうん、社長と私は同級生で、よく同級生の集まりとかにも社長は参加していてくださって、今日もそうですけど、まさかこの人が2000トンを作ったと思えないぐらい時間を持っている。社長の仕事って何なんですか。まあ、いろんな行事、うん、まあ、同級生の集まりからいろんな集落の行事とか、はいはい、あと徳之島全体でのいろんな活動、うん、はいはい、そういったのはもうなるべくというかほとんど参加するようにしています。そうですね、まあ社長が立ち上げられたそのキビ祭り、ハーベスター組合のキビ祭りもそうですし、まあ、それとは別におそらくいろんな、まあ、役員をされていらっしゃると思いますね。闘牛もそうですよね、はい、牛の役員もされてますよね。ですね。いやほとんど毎日会じゃないですか。まあ、会は多いですね。多いですよね、はい、会と出張関係は多いですね。月 3,4 回出張も出てますよね。今月はもう半分ぐらいいらっしゃらないですね。半分ぐらいいないですね。出張いたら、まあ、なんていうのかな、うん、付き合いっていうか、うんうん、やっぱり人のつながりを大事にしてるんで、はいはいはい、そこのし、まあ、知り合いを作って、うんうん、でよく飲んでおります、はいはい、
まあ、君の話とか、うんうん、いろんなの情報交換のためによくやってますね、はいはい、まあ、今年期というか、まあ、23年期は、うん、奄美大島でも2000トン作られた方が新聞で大々的に報道されました、はいはい、と社長と小竹さんと昨日か一昨日か、うん、一緒に飲んでます。あ、そうですか。もう長い付き合いなんで。そうですよね、うん、酒井さん、酒井さんですね、酒井さんは、はい、飾り、はい、常に情報交換やってて、 それを聞こうと思ってました、うん、そう、あのいっぱいそのサトウキビを作ってる皆さんの、はい、その情報交換とかってしょっちゅうやってるのかなと思った、うん、もう個人的にもう、うん、しょっちゅうもう、うん、アポなしでパッて、うん、あの倉庫に行ったり畑に行ったりして、うん、で、飲んだりしながら情報は常に交換して切磋琢磨してやってますよ。顔見れば麦話ですか。そうでもないけど、うん、まあいろんな品種の関係とか病気、はいはい、あとこういったのを変えてやってるとか、うんうんはいはい、そういったのも常に情報交換やってますね。いやでも2000トン作るっていうのはやっぱり並大抵のことじゃないんですけど、その社長が思うその2000トン作ったサトウキビの魅力、うん、何ですかね。魅力、うん、まあサトウキビ南西諸島には大概になる作物っていうのがまあほとんどないんで、うんうん、で国に守られながらやってる、うんうん、大きくは稼げないんだけど、うんうんうん、やっぱ地道にやればきちっと成果が出てくるんで、うんうん、そういった分で安心して作れる、うん、また共有しても全然他の作物だったら、うん、やっぱ秘密にしとかないといけない部分ってあるんだけど、サトウキビみんないいとこは全部教え合って、うん、で一緒にこう切磋琢磨して増やしていける、うん、っていうとこは一番いい作物かなと思ってるんですけど、これからのそのサトウキビ作りに対して社長の思うこと何かあれば。ですね、うん、これからやっぱりサトウキビでは飯は食えないっていうのが今までの、うん、考え方だったんだけど、やっぱりサトウキビだけでも生計を立てていけるっていうのがやっと根付いてきて、奄美でも2000、笠利でもね、酒井さんが2000トン作って家族で経営してますし、そういった流れで今徐々に、あと追っかけてきてる若い世代がいるんで、ぜひですね、サトウキビはこうでなきゃいけないっていうのは、管理作業にしてもこうでやるべきだっていうのがやっぱり壊すのが大変だったんですよね。だけど今やり方だこう大規模形態の中ではやり方を今まで通りしているといくら時間があっても足りないで、そういったことを常にやってるとどんどん遅れて作業遅れてくる、で収量も落ちてくるっていうことになるんで、やっぱり省ける部分省ける部分はなるべく省いていくっていうのを、まあ、やりだしたんですけど、今実際に株出しの中で中古とかバイト作業っていうのははっきりやってないです。まあ、これははっきり言ったら手抜き、今までの流れでいくと手抜きなんだけど、でも手抜きできる分はやって、きちっとやるべきものことは やれば、単収逆に今上がって今期も2000トンで単収7トン超えてるんで、これはそういった無駄ではないんだけど、省ける作業を省いて早く管理を終わらせるっていうことに気をつけている、うん、で、多分こういった実績が出てきてると思うんで、うん、やっぱり今から の世代も
うんうん、先ずっと、うんね、こういう具合にサトウキビはやっていくものだっていう、うん、概念をやっぱもう一度見直して、本当にそうなのかなっていうことは、やっぱり自分の中できちっと整理しながらやっていけば、今後ろから追っかけてきている人たちはかなり早い段階で、こう自立農業だけで、サトウキビだけで、飯が食える時代がもうすぐ来るんじゃないかなと思ってるんですけど、社長が、まあ、手本になってもう2000トン達成したわけですから、あと今続けて後ろ続いてくる人たちは、まあ、ある意味社長の真似をすれば、そうですね、そうですよね、うん、そのお手本ができたわけですもんね。そうそう、単純に真似をするんだけじゃなくて、うん、真似をしながらきちっと管理をするべきのをやりながら、うん、また新たなもっといい方法があるかもわかんないんで、うん、そういったのをやっぱ常に、うん、自分で疑問しながらやっていけばかなり早い、急速にこう今まで長い月をかけて達成してきたんですけど、もう今その、ね、短縮できると思うんですよ。だから、まあ、頑張ってやっていただきたいですね。今会社を一緒にやってらっしゃる方々は、社長と奥さんと、うん、そしてもちろん、従業員で、その従業員の中には、息子が2人とお婿さんといらっしゃいますけど、はい、一番近いところで言うとやっぱり子供たちに伝えたいこと、うん、社長が、まあ、日頃一番気にしていることでもいいですし、これはきちっと伝えていきたいなということは何かありますか？そうですね、まあ、今自分の考えにこうついてきて、まあ、文句もあるか分からないけど、言わずに、こうやっていくって言えば、そういうふうについてきてやってきた結果がこう出てるんで、まあ、それをもとに今からは自分たちのやりたいように、まあ、私の考えだけじゃなくて、こうやった方がまだいいんじゃないかっていうのをどんどん自分たちでやっていけば、もうそれでもっと伸びていくとは思うんで。いや、息子さん2人はね、もちろんお婿さんも含めて皆さんきちっと育ってますよ。だって昨年のキビワングランプリで優秀賞ももらってますしね、息子さんはね、ひろゆきさんはね、はい、まあ、あれも息子に発表してもらったんだけど、あれも結局自分のやろうとしてるのを全部理解してるんで、あれだけ発表ができたと思うんで、まあ、そうですよね、理解をしてくれてると思います。もう日々本当にその畑の管理であったりとか、いろんな会合とかで社長は忙しいと思うんですが、社長の一番の余暇は何ですか？余暇ですか？楽しみ、趣味。いや、私の趣味っていうか、まあ、出張に行くのが楽しみですね。え、出張に行くのは、出張先でいいことがあるんじゃないですか？やるべきことはやって、また自分の他の部分も、何らかをこう持ち帰るっていうのが常にあるんで、はいはいはい、出張に行った時必ず何かを持って帰る。そうですね、はい、だからそういった部分では、その出張も楽しみの一つだし、あとはやっぱ一番、ゆっくりできるのは牛小屋ですね。牛小屋にいたらもう何時間でも、牛と話をしながら、まあ、牛と話できてるか分からないけどやっぱその時間が一番、落ち着きますですね。おばあちゃんも元気で、お母さんも元気で、はい、何よりも、私が見ていて、あ、おたけこうさんをやっぱり支えてるのは奥さんかなと、ですね、そうでしょう、そうですよ、頭上がらんでしょう、ですね。まあ、家族をこう
取りまとめてるのは、そうですね、ですね、奥さんですよね。ですね。あの、あと、まあ本当にね、あの大竹さん家族を見ていて一番思うのは、孫と、子供たちと、まあ、おばあちゃんも含めてみんな仲がいい、うん、ですね。ああ、あの、うん、まあそこはね、ああ、あの今兄弟5人いるんだけど、うん、でもちろん兄弟もですよ、含めて5人いるんだけど、うんうん、そこを全部まとめて、まい、あの、まあ兄弟とかおふくろとの旅行も毎年やってて、うん、そういったのをまとめるのが長女、長女と、うん、ね、うちのが大体まとめてこう企画してやっていくんだけど、そういったのも取りまとめもやってくれるし、いや、みんな仲、みんな本当にもうチーム、うんですね、チーム大竹さんですよ、うん、ワンチーム、なんかほぼ毎日、うん、全部近所にいるんで、うん、毎日来て、うん、ね、夕べも、うん、泊まっているし、ああ、孫が、孫、うん、まあ、なんとかね、穏便にし楽しくやる、いや、本当に肌から見ていて羨ましいですよ。いや、本当に仲良くて、うん、あの、今ご兄弟の話も出ましたけど、今回はその2000ドン達成ということで、はい、ま、つい先日でもないのでちょっと前になりますが、あのお祝いをしましょうということになりまして、うん、で、ね、で社長がまあぜひ自分の倉庫でしたいということで、うん、倉庫でお祝いをしました、うん、まあびっくりするぐらいのあの雨の中でしたけど、うん、でも大和からもみんな来てくださってね、兄弟もね、家族みんなで手作りのお祝いで、とっても良かったですよ。まあ、最初ね、うん、自分の思いはやっぱりその現場で やりたいっていうのがあったんだけど、うんうんうん、これは女性陣が協力してくれないと、そうですね、うん、できないんで、はい、で、まあ、そういう話をしたら、うん、えっていう、最初はやっぱりそういうあれがあったんだけど、うん、家にするとなったら大変ですからね、まあ、女の人は、うん、で、あと、まあ、なるべく女性陣の手にをかけないようにするから、うん、もう倉庫でやろうということで、ね、他の場所を借りてやるっていうのは簡単にできるんだけど、うんうんうん、まあ、それではあんまり意味がないかなという思いがあって、やっぱり機械を横にね、うん、こう並べて、このおかげでできてるわけだから、そう、このハーベスター並べてね、うんうん、ベスターからトラクター、機械を並べて、はい、こうやるのが本当のお祝いだと思って、うん、でその代わり出席できる人は限られてくるんだけど、うん、でもそれでも100人ぐらいは入れるんで、うんうん、まあ、そのカットしていくのが大変は大変だなと思ったんだけど、まあ、それはこういう規模でやるんでっていうので理解が得られるだろうということで、ぜひ倉庫でと思ったら、当日ものすごい雨が降ってびっくりしましたよ、うん、で、いやー、でなるべくもう前日で準備を済ましとこうということで、従業員総出で準備をして、まあ雨が打ち込まないようにとかいろんなのを考えながらやって、うん、まあ、当日もその梅雨の中で一番の土砂降りだったんだけど、まあ、バケツをひっくり返したような雨っていうのは、うん、ああいうことでしょうね、うん、だけど、うん、どうしようかなっていう考えもあったんだけど、いや絶対あのお天道さんも見てくれるだろうということで、その時間には多分かなり収まってくるだろうという思いっていうか、うん、信じていて、うん、なのでもう結構しようということで、あの門作りや売り売り、うん、あ、もうそれは一番大事な、最後に門作りや売り売りだって言ってですね、うん、やっぱりきび作り、何にしてもの作業の作物はやっぱり時期が一番大事なんで、やっぱ門作りや売り売りっていうのは大事にしていきたいですね。門作りや売り売り、いい言葉ですね。そうですね。あ、本当本当本当いい言葉ね。ですね。
あ、これがやっぱ社訓ですよ、うんうん、もん作りば売り売り、うん、ああ いい言葉や、うん、ありがとうございました。いやいや、ありがとうございます。トクトレ